旅行の達人。旅行の達人が運営する LINE アットに登録するとお得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。旅行の達人のまいこです。今回は初めての宮古島でやりたいこと15選をご紹介します。宮古島はとにかく海が綺麗なことで評判の島です。東洋一とも称される宮古ブルーの海には憧れますね。ウミガメや南国特有のカラフルな熱帯魚との出会いも楽しみです。今回は初めて宮古島を訪れる際にやっておきたいことをテーマにして人気のアクティビティを15選でご案内いたします。宮古島とは、宮古島は沖縄本島から 285km 離れた場所にある離島です。那覇空港から飛行機に乗れば50分ほどで到着できます。羽田空港や関西国際空港などの国内の主要空港から直行便も出ていますので、近年人気も上昇中です。訪れる人々が宮古島に求めているのが、やっぱり海、サンゴ、ウミガメ、熱帯魚のパラダイスになっています。さらに大小8つの有人島で成り立つ宮古諸島のうち5つの島が橋でつながっています。美しいビーチや島々を巡るドライブを楽しむ方もたくさんいらっしゃいますよ。まずはじめは宮古島を代表する与那覇ビーチへ。与那覇ビーチは東洋一のビーチと言われるほど評判の高いビーチで、サンゴ礁の砂浜が7キロも続いています。お楽しみは海水浴だけでなくアクティビティも豊富。宮古島を訪れる際には外すことのできないおすすめのビーチですね。アクセスとしては宮古空港から車に乗って約15分ほどのところに位置しています。続いては東辺名崎の大パノラマに感動。東辺名崎は宮古島の最東端にある宮古島でも屈指の絶景スポットです。宮古空港からなら車に乗って40分ほどかかり、ちょっと離れていますね。東シナ海と太平洋を2つに分けるかのように突き出した岬で、駐車場から灯台までは10分ほど歩くことになります。宮灯台までの距離を人力車で送迎してくれるサービスもあるのでご利用くださいね。続いてはヤビジで感動シュノーケリング。ヤビジは沖縄で屈指の透明度を誇る海で、シュノーケリングスポットとしても絶大な人気を誇っています。初心者の方にも優しいプランも数多くあります。美しいサンゴ礁や色鮮やかな熱帯魚たちと出会うため、ぜひチャレンジしてくださいね。ヤビジまでは宮古空港からは車で30分、ヤビジマリンハート宮古島でシュノーケリング体験ができます。続いては砂山ビーチの絶景ビーチに感動。砂山ビーチは高台になった砂山を越えたところに広がるビーチです。巨大な奇岩があることでも有名なビーチで、宮古島でも屈指の絶景スポットとして知られています。宮古ブルーの海と白い砂浜はいかにも宮古島らしい風景で、絶対に訪れたいおすすめの観光スポットです。宮古空港から車で約20分の距離にあって、宮古島の中心地からも近いところにあります。続いては吉野海岸でサンゴ礁を砂浜から。東辺名崎からも近い距離にあるのが吉野海岸です。砂浜からすぐ近くのところにまでサンゴ礁が広がっていて、ヤビジと並ぶ宮古島でも随一のシュノーケリングスポットです。砂浜近くから見えるサンゴ礁は宮古島ならではのおすすめ観光スポットです。宮古空港から車で30分ほどですので、東辺名崎とセットで訪れることをお勧めします。続いては伊良部大橋で青い海を爽快ドライブ。伊良部大橋は2015年開通のまだ新しい宮古島の人気スポットです。宮古島と伊良部島を結ぶ橋で、全長は約 3.5 キロにも及んでいます。無料で通行できる橋としては日本最長。美しい宮古ブルーに染まった青い海を滑走する爽快なドライブは感動もの。宮古島の観光では絶対に見逃せませんね。そう広くはありませんが、路側帯もありますし、歩いて渡ることもできますよ。続いては沢田の浜で独特の景観を見る。
沢田の浜は伊良部島にある絶景スポットです。伊良部島には伊良部大橋を渡ればあっという間に行くことができます。遠浅の海に顔を突き出したような岩が特徴的な景観が見られます。またサンセットが美しいスポットとしても知られていますので、宮古島を訪れた際にはぜひ夕日を見に訪れてみてくださいね。宮古空港から車を使って30分ほどで到着できますよ。続いてはブリーズベイマリーナで宮古島リゾートライフ。宮古島の中でも数カ所にリゾートホテルが建っています。ブリーズベイマリーナがあるシギラリゾートは宮古島最大規模のリゾート。最高級のザ・シギラなども隣接しています。ゴルフ場やビーチもあり、滞在するだけでも困らずリゾートライフを楽しめます。宮古空港からは車で約25分、定時運行ですが空港からの送迎バスもあります。必ず事前にホテルに確認しておきましょう。続いては小蛇そば屋で伝統の宮古そばをいただく。小蛇そば屋は創業80年の伝統を誇る宮古島で最も古い老舗の小蛇製麺所のそば屋です。宮古島でのファンも多く、大勢のリピーターが通う宮古島では絶対に外せないグルメスポットです。宮古空港からなら車で10分とアクセスもいいですね。お昼に到着した際にはランチとして訪れてみるのも良いのでは。続いてはユートピアファーム宮古島で宮古フルーツと南国フラワー三昧。ユートピアファーム宮古島は様々なフルーツ系スイーツに出会えるお店です。そしてお店の裏が植物園のようになっていることも大きな特徴。温室の中にはたくさんのハイビスカスやブーケンビリアが咲いています。チケットを購入したら園内を一周して自慢のスイーツがいただけます。販売所はかなりコンパクトですので、観光バスが到着するとあっという間に行列ができるほどなんですよ。続いては栗間大橋からウミガメにご挨拶。宮古島の南西に浮かぶのが栗間島です。そして与那覇前浜ビーチの南側をつないでいるのが栗間大橋。なんと橋の上からウミガメを見ることもできるそうですよ。まさに宮古島の透明度の高い海だからできるこその技ですね。また栗間島にはカフェも数多く点在していますので、ドライブの休憩や美味しいスイーツ巡りにもおすすめです。続いては与那覇前浜ビーチから大空に飛び立つ。与那覇前浜ビーチから飛び立つモーターパラグライダーに乗って大空を楽しみましょう。 JHF 公認のインストラクターの方の操縦ですので、安心してトライできます。高度 200m まで上昇して素晴らしい宮古島の絶景を堪能しましょう。持参のカメラで写真撮影もできますので、鳥の視点で写真を撮ればインスタ映えも間違いなしですね。風の状況で開催場所の変更もありますのでご注意ください。続いては矢比地シュノーケリングに参加してサンゴに感動。国の天然記念物にも指定される美しいサンゴの大陸なのが矢比地です。幻の大陸とも称される矢比地で、海の中の素晴らしい景色を楽しみたいなら池間島で行う矢比地シュノーケリングがおすすめです。南北約17キロにも広がっている国内最大級のサンゴ礁群を目にすれば感動すること間違いなしですよ。続いては竜宮城展望台から美しい景色を見下ろす。宮古島から栗間大橋を渡ると見えてくるのが竜宮城をイメージして作られた竜宮城展望台です。丘に立つ3階建ての展望台、3階にある展望スペースから宮古島と海が一望できる絶景が見られます。右には栗間大橋、正面には与那覇前浜ビーチ、左には伊良部島と素晴らしい眺望が満喫できます。展望台の下にはトイレや売店もありますので、ドライブの休憩スポットとしての利用もおすすめです。続いてはイムギャーマリンガーデンで熊の実に出会う。イムギャーマリンガーデンは宮古島南部にある海浜公園です。入り江や海岸などが自然の形を生かしたままで作られています。宮古島にあるビーチの中では個性派のビーチですね。海で遊ぶほか、遊歩道の散策や展望台から海を眺めることもグッドです。ビーチに架かる橋の内側はまるで天然プールのよう、
特に橋の下あたりは熊の実団地とも呼ばれ、たくさんの浜熊の実が生息しています。今回は初めての宮古島でやりたいこと15選をご紹介いたしました。いかがだったでしょうか。宮古島には日本のみならず東洋を代表する青い海が控えています。沖縄本島や石垣島よりも観光客が少なめで、自然や景観も素晴らしく、のんびりと滞在することができるのもおすすめポイント。ぜひ次の旅行先の候補には宮古島も加えてくださいね。旅行の達人が運営する LINE アットに登録するとお得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございます。よかったらいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。